ますけれども、お元気でしょうか。新潟市長の中原八一です。今日は和納十五夜祭りの開催、誠におめでとうございます。また3年ぶりの開催ということで、関係者の皆様、感染対策を徹底した上で、このように多くの皆様が楽しみにしておりました花火大会が開催されますこと、大変嬉しく思っておりますし、私も今日初めてお招きをいただきまして、これから花火を見させていただきます。江戸時代から続いてきている花火だそうで、関係者の皆様からずっとこうした伝統を継承していただいていること、本当に嬉しいことだというふうに思っています。今日は多くの皆様がご来場いただいておりますので、この花火の素晴らしさを、魅力をですね、皆さんから見ていただき、今後とも伝統の継承を続けていただきますようお願い申し上げたいと思います。暑い日が続いてますので、皆さんどうかお元気にお過ごしください。ありがとうございました。はい、それでは、これから花火に火をつけるわけでございますけれども、今年は特に、花火方の皆さんが3年ぶりの花火を作って、今日、火を灯すわけでございます。張り切って、いろんな形を作って皆様にお見せするようになると思います。存分に今日、この花火をご覧いただきたいと思います。ただ、先ほどの感染対策、市長がお話しありましたけれども、くれぐれもマスクを着用し、お隣の人と話をなるべくせずにご覧いただきたいと思います。それでは、花火点火でございます。よろしくお願いします。